さあお参りに行きたいと思います。ここですね。はい、一応お参りもしまして、これであさっての茶子の手術は絶対成功すると思います。茶子ごめんな茶子。わかった、ちょっと待ってあ、ごめんすごいあかんよしわかった茶子わかったよしわかったごめんよし足あかんわかった茶子ちょっと待ってこれなんか点滴がこれ茶子ごめんよし悪かったよしよし茶子わかったごめん悪かった茶子悪かったごめん。ご飯とか持ってこられてますよ。持ってきた。それではい。よしわかったしましたんで。おしっこしてくれた。いっぱいしてくれた。ああよかった。食べないから。偉いな。ごめんな。一人やったな。いつもみんなと一緒やもんな、お前。寂しいやな。だからまた来るよ。な。また来るから、もうちょっとしもう。な。偉かったな。痛いな。茶子。よし。痛いな。知ってる。あかん。また来るから。痛かったよな。痛いな。痛み止めがちょっと。よし。な。痛み止めがな切れてきたらちょっと泣くで。だから豚腹とかのメモってさな。